ということで、はい、ということで1対1の1割1罰の総当たり、総当たりを振り返ろう。10問全部振り返りたい。振り返りたい、気になる。他の人全然分かんない。うん、どうする、上から読んでいけばいいか。そうね、僕の手元にある順で上からいきます。はい、OK、伊沢対山本。うん、今年5月に新メンバー3名を迎え9人体制となったエビ中の愛称があるアイドルグループは何？これどこで起きたの？新メンバー3人かな。あ、なるほど、うん、もう最高のところじゃん。そんぐらいだった気がする。はい、答えは私立恵比寿中学さんでしたが、山本はファン？そうです、ファンです。結構好きですね。はい、なんかずっと好きなイメージありますね。そうですね、まあ、なんか、まあ、一時ちょっと落ち着いてた時期もあったんだけど、もうこのコロナ禍入ったぐらいからめっちゃファンで、もう結構あるある、そう。でももう全メンバーが増えたの、映像が変えたのね。そう、メンバーが増えたのもそのライブの途中に発表されるんだけど、うん、そのライブもまあ見てたし。おでも報道とかより早く知ってる。あ、オタクの自慢のやつね。誰より早く知ってたって。その時いたよ。3人が暗がりの中登場するとこも知ってる。これは誰なんだ誰なんだっていうね。オーディションをしてたから、あのメンバー新メンバーオーディションしてて、あ、なるほど、だから誰誰だって候補も知ってる。候補も知ってる。それはもうもうやん。そうで伊沢もね、エビチューンだね、リモモ学園の1限目に出てた。いやでも共演共演だけは、ね、うん、うん、それ以降はないよ。俺はその時は白板に漢字をいっぱい書いたね。あ、そうだね。いろんなテストやってな、それだけだ。ね、礼儀正しく DVD とかをくださって本当にありがたいなと思ったりしたけど、膨らまないよ。それしかねえ。情報としては知ってる。これちょい山本有利問題。ちょい、まあ、これはちょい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 、だいぶだいぶ有利問題。まあ、まあ、そう、朝早くに幕張メッセまで行ってイベント出たのよ。昔の夏休みに2018年かな。そう、でも押した瞬間にやっぱりちょっとあれいいのかなっていう気持ちあったよね。確かにその伊沢さんとの対決にしては有利すぎる。そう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 、めっちゃ知ってるなのって。まあでも、まあでも別にあの何のあれもなくても、うん、たまたまそういう問題が飛んでくることあるから。そうだね、それはもうね、うん、そうそうそう、普通にクイズやってもねそういうのある。あの本なんか事前説明でなんか、うん、有利なもん、お互いに有利な問題って漠然と説明したと思うんだけど、なんか、うん、本当のことを言うと、答えられなかった時に嫌な問題なんだよ。あー、うん、確かにね。っていう確かに、うん、点で見ると、まあ、伊沢は、まあ、共演してるし、そうね、うん、攻めるポイントがある。そうだね。だから、多分この5人の中では俺2番目に早く押してたと思うんだ。うん。そりゃそうだ。ただ、相手は悪かった。そうですね。では、次の問題。伊沢対山上です。うん、麻雀の上がり役で4つのメンツを全て風灰で構成したものを何という？正解は大数詞でした。あー、これさ、いやこれさ、まあ麻雀かと思って、うん、伊沢さん有利だなと思って、うん、結構早めに押したのよ。はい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 、はい、もうその普通にやったら多分あの伊沢さん勝つかなと思ったから、うんうん、で、どこで押したんだっけ？4つのメンツ、風灰の情報出してない。そう、風灰の情報、風灰で、全てぐらい風灰に読まれるかなと思ったぐらいで押したら、うん、読まれなくて、で、何を答えるかいいか分からなかったってやつだね。なるほどね、うん、めっちゃ頑張って山上との共通点を探さなきゃいけない。そう、探さなきゃいけない。その思考じゃなかったから、すでに。あ、相手有利の問題がちょっと出たから、うん、その、どこで攻めようかっていう思考になっちゃったから、まさかね、そこかと思う。そこかっていうね。俺も、まあ、麻雀やなと思ってしまってた。本当にね、あの、この2人は本当に問題困って、あの、接触点クイズなのよ。ひろいな。みんなそうだよね、ひろいな。クイズの問題出せばよかったね、クイズに関するんだ。じゃあ、なんか宇宙観出ちゃうなと思って。まあね、それはそうだね。なんか、頑張ってこれを作った。うん、うん、まあでもそうだよ、だから僕が、僕の名前に一番似てる麻雀の役はもう大数詞だ。大数詞ではない。そうだね、小寿司は1文しか合ってないけど、大寿司は2文だ。っていう話を前してたのを聞いたんで、うん、俺はな麻雀だったけど、そんな躊躇なく作ってる。なるほど、うん、はい、大寿司分かったことはない。まあ、そうなるよな。じゃあ麻雀はそんなに苦手ってわけでもない。
まあ、いや、本当にだから普通だと思う、そのルールを知ってる人ぐらいのレベル。なるほどね。うん、ちょっと麻雀は詳しくないんだけど、林さ、うん、これは4つのメンツを全てカーくらいで確定するんですか？貫通ある。あー、数貫通ある。数貫通。あー、きつい。きついな。難しい。林は麻雀が好きです。はーい。はーい。で、林と伊沢。うん、赤いメガネがトレードマークである山崎静代とともに南海キャンディーズとして活躍するお笑い芸人は誰？まあ、東大王からですね。いや、これはちょっと共通点を前もって考えてもいいでした。これどっちがよかったの？私。おぉ、赤いメガネがトレードぐらい。まあ、そうだね、いいですけど、ね、共通点っていうことが。フリーで出されたらそこで押せないけど、そうだね。でもまあ、よく考えると、これで出すならまあ、山里さんかなって気がする。わかんないよ、僕の高校の時の歴史の先生かもしれない。それで負けるなら俺は後悔だ。次がそこの二人で座ってる山本山上かな。ここか。ここか。登山用語でいくつかの山の頂きをおねずたに連続で踏破することを何という。なるほどね。そう、山、山ってなる。山だからね。これは、ここもそんなに接点がない。そうだね、クイズの人とクイズの人だなって確かにね。え、登山用語でいくつかの山の頂きを尾根伝いに連続で踏破することを何と言う？じゃあ山上の方が有利だね。まあそうだね。山の頂きだから山本は麓の方の問題じゃないですか。必ず山本を通らないで山上に行けないんだよ。だから一回どっちも通るから。じゃあ一緒かな。一緒だね。そうだね。そういうことじゃない。山に詳しいわけじゃない。え、山上もしかして阪神ファン？阪神ファンではないけど、どうしたの？おー、でもね、トラバースだからちょっと有利かな。トラのバース。トラのバースだからね。何の話？重曹の話でもしてんのかな？大阪に重曹って地名が。さらに関西人有利。それは山本が勝った。これは僕がね、押し勝ちました。なるほど。僕はなんか多分同じくらいのことを知って、うん、山さんが仕分けだったから、ガチャってだった。うん、次は山本林ですね。ああ、うん、ここもなんか、あんまりないよね。これない。これね、なかった。ないのよ。ないの、本当にないのよ。ないのよ。はい。人であること。確かに。そうだね。みんなそうだからな。現在を背負っていること。それは諸説あるから。その人の心情にいるからね。言うてさ、なんか5人とも共通点出しても納得感少ない。まあ確かにね。クイズノックの問題だとね、なんかね、おかしいね。クイズの問題とか全員クイズやったら。埼玉県越谷市にあるレイクタウンが最大級であるラテン語の永遠を語源とする名前のショッピングセンターは何？ああ、なるほど。なるほどね。イオンでした。埼玉の問題とジャスコ。ジャスコ、よくよく頑張ったね。待ったよ、これは。でも埼玉県民にとってやっぱレイクタウンというのは憧れの地だから。まあね、でもね、全然行かないのよ、やっぱり。遠い。そう、西だから、僕は。あ、割とね。うん、越谷県東の方だから。なるほど。全然行かない、もう池袋行っちゃうから。さあ、そう、こっちに行くならこっちに行く。そうそうそう、県民にとっての天竺みたいなところだからね。でもまあ、イオンはね、てかジャスコがあったのよ、地元の近くに。あるだろうな、埼玉めっちゃ。車で1時間ぐらいかかってるけど。よく行ってたね。ゲームセンターがあってね、楽しかったですね。モーリーファンタジーがね。モーリーファンタジーが全国の。そこだけじゃないけど。俺も山本買ったの。これもまあね、ジャスコが僕を押した。ああ、なるほど。リーフさんが押して全然わからんな。押したものの。わからんだったら、はい、ジャスコの問題の。ちゃんとジャスコの問題。そう、別にジャスコはジャスコに詳しいわけじゃないから。ジャスコに詳しいからジャスコっていうあだ名なわけじゃない。確かに、ジャスコに詳しかったらあそこでジャスコって書かない。ジャスコが何かを知らなかったせいでなってんだよ。後藤だからね。そうね、別に詳しいわけじゃないんだよな。僕はラッキーにしてんちょっとね。で、次が山上、林。これはね、はい、今年5月に一からから社名を改めた VTuber グループの二次三次の運営で知られる企業はエニカラー株式会社でした。なるほどね。一からで僕も動いたんだけど、うん、その事前に VTuber を予想してた人には勝てなかった。あ、予想してたんだ。予想してた。あ、すごいな。それはそれも勝ちだね。もう、まあ出るならもうエニカラーだと思って。なるほどね。マジでミスったわ。
これ悔しいやつだね。これね、めっちゃ悔しかったね。もうやばいが、そして何出るんだろうとしたら、僕らもしめしめと思って。そう、しめしめってリアルに言ってるの。漫画的ようなしめしめ。これ悔しいやつだわ。これも悔しいな。ガチでの共通点だもんね。まあでも、これはもうさ、どっちもファンだったからさ、しょうがないよ。そうだね。そう。これだから、さ、山本さんが伊沢さんに負けるのと多分さ、悔しさが違う。ああ、まあ確かにね。まあ、水戸、まあしょうがないなってなる。なんで俺はしょうがなくね。やっぱそのファンがさ、そう、やっぱそうだよね。まあ負けたくないよ、ファンじゃないよ。自分の方が時間費やしてるぞって、その気持ちはね。そこに謎の不公平性が生じてるの。これがあまりにクイズっぽい文章になっちゃったっていうのと、スコヤさんを本気で出すか迷ったんだけど、うん、なんか そこでなんかちゃんとファン度を測ってるように見えると嫌だなってなったんで、こっちに。あ、ごめん、しましょう。まあでもね、こっちには絶対です、うん、そうね、エニーカラーね、うん、クイズ普通に今後出るもんね。出る、うん、普通に出るような問題。ふくらはやし摂氏マイナス 273.15 度に当たる物理学的に考えられる最低の温度を何という？何で？多分数字と理系とか。あ、すごい、数字と理系。ちょっと遠すぎるし、しかも絶対0度って別になんか数字に強いとか理系に強いとか関係なくなんとなく知ってるよ、なんかね、でもやっぱ反応早かったよ、林は。あ、そうなんだ。まあ聞き覚えがあったからいけた。まあだからマイナスっていうのはね、自信がまああるよ。その数字全般に強いという自信がある人はさ、数字が聞こえた時にさ、早く反応できる人は絶対。確かに。心づもりはできる。林が勝ったのか。そうそう、なるほど。もこれよりもっと攻めれる数字にすると、ちょっと林が知らなかった時にワンサイドゲームになっちゃうなって。確かにね。最高造定数とか出してもらう。全然わかんない。わかんない。万有引力定数。どうかなーっていう。で、まあ、今回かなと思いました。福良山上。クイズには一つ、パズルには二つあるものってなーんだ。おー。何でしょう。何でしょう。クイズに一つ、パズルに二つ。え？Z。おー、アルファベットか。そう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 。なるほどね。いや、これはね、僕が押して、うん、ま、で、答えてもらったんだよね。なるほどね。え、いい問題ですね、これね。そう。共通で何かなって考えてた、うん、パズル、うん、クイズ、あ、しかもさ、共通で探すの諦めたね。しかもさ、その別にさ、福谷さんはさ、うん、クイズも別にさ、僕は確かにパズルはちょっと違うかもしれないけど、福谷さんはクイズもパズルも別に、これ福谷さんなんだよ、これ僕じゃなくて、いなくてもね。どっちの人かと言われると、ね、クイズザックの中でパズルっていうだけで、人生でやってる量、パズルよりクイズなんだよ。なんだかんだ言ってね、こういうのを出したときに一番喜んでくれるのは山上だった。僕はね、なぞなぞが大好きなんだよ。なぞなぞであるということに一点で聞きました。そう、だからこれがなんだかんだ、一番悔しかったのね。単純になぞなぞを押して分かってないから。そうだね、悔しさ更新されてるよ。はい、そして、福良山本、青イカに属し、オカヘンコンと別名を持つネバネバでおなじみの野菜は何？オクラでした。なんで？俺の苦手じゃない。どういうこと？どういうこと？で、山本さんには何これ得意だ。これは、まずフクラは野菜マエストロを持っているので、野菜知識、なんか知識周りの野菜だったら今めちゃくちゃ強いなって踏んでるんで、野菜マエストロを取った。野菜マエストロだから。苦手ジャンルって言いづらいっていう。そう、だからもう得意ジャンルだったんでしょ。実食が苦手なだけでさ、知識周り今一番苦手。別にだからさ、その野菜マエストロが野菜嫌いでいいから、野菜知識のある人だから。そうだね、野菜の良さを知っているってことだね。そうだね。かつなんか福良がよく言う植物の蚊問題に確かに、ね、一緒にあるんで、まあそこら辺はクイズとしてはかなり福良有利に作ってるはず、ね、で、オカレンコンは漢字で書くんですよ。漢字でね、オカレンコンと書くと福良と読みますね。それはだってそれは世の大体のその日本語には漢字が当てられているっていう話だよ。
まあ、まあ、確かにオカレンコン、オクラって当て字を知ってればそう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 、そのまま分かると思う。なるほどね。まあ、オカレンコンのオカ、オカがね、ちょっと陸っていう感じがそうです。そのオカレンコンちょっとむずい。そうね、陸レンコンと書いてこう読むっていうモデルの方がまあ漢字っぽい漢字っぽくはあるな。オカサーファーの方のそうだね、まあだからレンコンは普段こう水の下にあるもの、それとも対比だから。あまあね、結局ね、山本が正解してるから。そう、あ、そうだね、そうですね、はい、そう、基本違うだから。漢字に詳しいと分かる言い換えが含まれているみたいな問題、うん、あ、そうそうそう、うん、結構そういう問題に林クイズでもね、結構有利だったりするからね。そうだね、三種子で口出しがいけないとか、うん、あー、ここのよく、字がよく分からないそういうのあるからね、うん、まあ、確かに有、漢字有、知ってるとより有利だ、ではある、うん、まあ、こんなところでしょう。そうですね、福良伊沢はテレビ番組の中でもタイトルに出演者の名前を含むものを何と言うか。なるほどね、これはもうしょうがない、これはもうこれは納得だ、納得だ。いや、これマスターだと思ったのに、あれなんだよな、あの、座る位置逆だったって思った。ああそのなるほどね、番組番組とは逆の位置、その青と赤もあの逆だった、色が逆。あ、そうそうだ。それはもうしょうがない、わかんない。そうだ、わかんないから、ね、これはどっちかと、福良さんが、うん、タイトルぐらいで押し合いになってるのかな。うん、なるほどね。まあ、そんなところだろうなってそれくらいで押して、それくらいでどっちかが答えるだろうな。結局この問題が一番平等説ある。これは相当平等だ。そうだね、別に、なんならその冠番組持ってなくても別に平等なんだろう。全然戦える。持ってるからがあんまない。しかも同じことをやってる、納得感もあるし、うん、そうだね。伊沢単体の冠番組ってある？どうだろう、あの特番だった。伊沢くんと修学旅行。ああ、すごい番組だ、うん、見たら、確かにみたいなのあるけど、じゃあ伊沢有利だな。おっとおっと、さっき落ち着きかけたの。乱すな乱すな。タンプリ番組って言う言葉を聞く確率はでも確かにタンプリ番組を何本か持ってる人の方があるよね。三枚下がり子やめろ。逆にこの話やっぱりその平等とか平等じゃないかがあんま大した違いじゃないっていう。そうだね、結局ね、どっちかにやばいよ。そういうもんです。だから僕もね、TVerでいっぱいタンプリ番組見てるから。みんなそう、みんなそう、タンプリ番組見てるのはそうだね。一週やももクロの番組だけが冠番組じゃないんですよ。別に水曜日のダウンタイムとか見てる。そうですね。ってことで10問でした。おお、面白い、面白い、大変だったね。大変、あの、すぐ作れたところです。本当に大変なところ。一番最初にどれ作りました？でもどれかな。結構前から準備してたんで、でも重曹はね、あの早々に諦めて作ったと思う。あ、なるほど、もう逆にないから諦めると。これはもう出ねえなと思って。なるほどね、ホルダーやね。どっちも好きなものなんとか。クイズ、そうなんだよな。そうなんだ。基本この5人ってさ、その当たり前だけどさ、うん、クイズの好き度がさ、自分の中でさ、かなりその高い比率を占めてる人間だからさ、まあ、ね、クイズを取り去った時にさ、そう、残るものね。そう、そもそもが少ないんだよね。大部分はクイズ。そうなんだよね。だって家帰ってからクイズと漢字しかやってない。ね、そうだ、俺家帰ってからクイズと VTuber しかやってない。そうなんだよな。残ったのがエビ中だった。俺家帰っても野菜食べないけどな。じゃあもうクイズ飛んでしない。トラバースしねえし。みんなしたいんですよ。しかも2番トラバースも関係ない。よく考えられたクイズだって。そうですね、やっぱありますよ。毎回締め出されてるから、他の人は問題が、そうだ、ね、聞こえなかった、聞けなかった、気になってたけど、いろんな勇気でした。面白かった、お疲れ様でした。まあそれ踏まえてね、毎回見毎回見たらね、またね、こここういう感じだったんだというか、そうだ、分かるかもね。じゃあ、さよなら。さよならー。さよならー。最後、元気な。もうやり尽くした。もうやっちゃったから。さよなら。